こんにちは。今回はウェルカムレインさやかさんのブログから一別体験の瞬間の様子と一別体験を一別で終わらせずその状態を定着させて覚醒へとつなげる非常に大切なポイントをご紹介します。最近は何でもかんでもとりあえずネドジュンさん式お腹に投げ込むをしていました。お腹に投げ込むってどういうことかっていうと、わからないことがあったり疑問が出てきたら、わからないままにしておいて思考であれこれ考えずに、そのわからないことをお腹に投げ込むイメージをすることです。で、その時もいつものようにわからないことをお腹へ投げ込むイメージをした瞬間に、奥行きスペースがバーって広がってって思っていると、それがバルーンみたいにどんどんブワーって広がる感覚が来たんです。その他の体感で言うと、その数時間前に頭の血の気が引く感覚があって、お腹のあたりがポカポカし始めて、これ血流変わったのかなっていう体感があったんです。そして思い出したんです。ネドジュンさんが言っていた負脳ってことを。負脳っていうのはネドジュンさんが命名した最古の脳で消化器官周りの神経系のことなんですが、これ第二の脳って呼ばれているんですけれども、脳よりも先にできたものなんです。で、負脳からのフィードバックっていうのは個体のものではなくて、集合意識とか地球生命圏全体からのフィードバックでとにかくすごいんです。で、1万回ぐらいわからないことは考えずにお腹に投げ込むってことをしていると、負脳が起動するかもしれないってネドジュンさんが言ってた言葉を思い出したんです。それで私その一別体験の瞬間、これって何だろうって思考が出てきてしまって、その何だろうっていうわからないことはまたお腹に投げ込んで思考しなければよかったのに、その時はその意味を思考で考え始めてしまったんです。左脳の罠、知りたがる思考の癖。思考が消えていないとすぐ意味を求めてしまって、それによって左脳の神経回路が動き出し、右脳の直感がかき消されてしまう。まさにこれが一別体験が一別で終わってしまうパターンなんです。理解しようとした瞬間、左脳の神経回路に血流が流れて、また元の状態に戻ってしまうんです。これを聞いてる皆さん、ぜひ一別体験とかワンネスとか意識変容が起こったら、これってなんだろうって分かろうとして思考を動かさないようにしてください。思考しないようにしてください。分からないことは分からないままにしておいて、感覚にとどまってください。このことが一別体験を一別で終わらせずに覚醒へ導くとっても大切なポイントとなります。これって何だろうって理解把握しようとする思考は、それを自分のものに所有したいっていう左脳の働きなんです。感想や言語化や解釈は右脳の感覚が定着した後に、覚醒した後にするようにしてください。右脳シフト、つまり覚醒は脳神経回路の切り替えなんです。左脳の脳神経回路をできるだけ使わずに細く弱くして右脳の脳神経回路を復活させる作業です。左脳の脳神経回路は思考や言語化、解釈することで使われます。右脳の脳神経回路は感覚を使うこと、つまり意識を身体へ向けることで使われます。一別体験が起こった後は
思考の回路は使わないようにして、感覚の回路を使うようにしてください。これによって脳神経回路の切り替えが完了して、一別体験が一別に終わらず、覚醒へと定着していきます。わからないに委ねる。右脳が出現して、もともとあった負脳が知覚されて、そこから体感も変わってきました。いつもの耳を澄ますの感覚がさらに敏感になったように感じたんです。今までも耳を澄ますっていうことはしていたつもりだったんですけど、それよりももっともっと敏感に鋭敏に感じられるようになりました。今も現役でサバンナやジャングルに暮らしている人たちの耳を澄ます聞くに比べたら、それ何やってるのって感じなんでしょうけど、そんな風に人間の持っている機能や能力の可能性、それが使われている幅には多様性があって、その可能性の上も下もキリがなく存在していて、グラデーションがあることに気づきました。分かってから気づく、分かってなかったこと。一別体験前のそうなんだ、分かったって思っていたことも違うことに気づきました。そして再び分からないになり、分からないっていう感覚は既存のものが壊れていく音のようなもので、そこで過去の知っている、分かっているにこだわらず、分からないという感覚に委ねてしまえばいい。どうぞどうぞ、過去の分かったはいりません。どうぞ持って行ってください。この作業の繰り返しで、きっと観念って言われる、なんかずっと握りしめてるものが和らいでいくんだと思います。分かっているより分からないっていう無限の広がり、自分の無知さに気づける体験って本当に素晴らしいってことに気づきました。先祖返り。ネドジュンさんが先祖返りっていう表現を使っているんですが、まさにその通りだなって思いました。右脳的感覚を使わないと生命の危険があった。狩猟していた時代、恐竜じゃなくても野生動物に囲まれていた時代、次の瞬間には切られるかもしれない戦国時代、右脳の感覚を使わず思考であれこれ過去や未来のことを考えていたら命が危ない。右脳の直感は自分の身を守るために全人類、動物たちに根源的に備わっている能力なんですね。侍の動きを想像してください。四方八方を敵に囲まれて、背中でも見る、全方向を見る。それって視覚だけではできない。気配で見ている。全感覚を研ぎ澄ました今ここを捉える。そんな全神経をピーンと研ぎ澄ました状態。何かを左脳でいろいろ考えていたら気配は感じられない。こんな時は左脳の思考は邪魔でしかない。本当に気配を感じたかったら思考などしていられない。スーッと静かにどこまでも気配、感覚を広げていくような時、思考は動かない。
本気スイッチが入るとき、現代は恐竜もいません。ライオンもいません。刀を持った敵もいません。だから生命の危機は感じないから、右脳的感覚が起動しない。つまり本気スイッチが入りにくい。でもなんか嫌な予感がして予約していた飛行機をキャンセルしたらその飛行機が落ちたとか、エベレストに登る予定だったけどなんか気分が乗らなくてやめたら、そのまま登頂していた人たちが遭難事故に遭ったという登山家の方のエピソードを聞くと、やはり現代でも右脳的感覚は自分の身を守るために大切なこと。現代の様々な溢れ返っている情報収集だけに意識を向ける人が多くなると、人類の危機でもあるので、本気スイッチである右脳的直感に戻ろうっていうムーブメントが起きているように思います。いかがだったでしょうか？覚醒とか右脳シフトっていうと、なんか限られた選ばれた人だけなんだろうって思いがちですが、実はすべての人や動物に潜在的に備わっている能力で、右脳シフトできない人はいないんですね。そして今回ぜひ覚えておいていただきたいことは、一別体験とかワンネスと呼ばれるような意識変容が起こったとき、これは何だろうって思考をしないでください。しばらく感覚にとどまるようにして、わからないことはわからないままで思考で模索せず、お腹に投げ込むこと。これをぜひ心の片隅に置いておいてください。それにより、一別体験が一別に終わらず、右脳シフト、覚醒状態へと入っていきます。それでは最後に、感覚を研ぎ澄ます時間を過ごしていきましょう。今聞こえている音にただ気づきます。そしてそれに耳を澄ませます。今ここの部屋に耳を澄ます。今この空間に耳を澄ます。今いる街の音に耳を澄ます。この街の気配に、この国日本全体に、地球全体に、耳だけでなく全感覚を使って前側だけでなく背中側の気配も感じ、この空間全体の気配をピーンと張り詰めたその感覚を研ぎ澄ませた今この瞬間を感じていきます。